はい、うぶ主です。手続きをやっていきましょうか。今回走るコースは惑星テクニーにあるいかにも怪しげなオーラ放つ工場コース、黙々組み立て工場です。ようやく追いついたぜ。使用ドライバーはリップ、ノーム、リトル、ノームがアメーバ状に変形して分裂するとここでリップ、ノームを作れちゃいます。リップ、ノームは無口ではなくて、喋りです。次はゾロさんですが、ミツバチにも見えなくないです。だって黄色と黒の模様なんて危ういイメージがありますからね。ゆっくりマーク箱を壊すと、この転調装置が動きます。ライバルに妨害するときにうまく使いましょう。惑星的に、惑星とは違って、かなり発展しているんだとか、近未来的な惑星って地球が考えなかった技術も文化も手に取っているんじゃないでしょうか。オリジナルドは反重力地帯でしたね。面影が少し残っていますね。このまま高く飛べば下の泥にはまることはありませんよ。泥は大ジャンプですから。スーパー泥にもありんな、といい、ジャングル、グミ、といい、デコボコしたコースがやたらと多いですよね。ま、嫌いじゃないのでむしろあって嬉しいものですよ。実ここから大ジャンプすればショートカットできるんですよ。とはいえ成功確率はさほど高くありません。これを活用しないとひたすらトライアルでオフサイドのゴーストに勝てませんよ。まあ、ぶっ飛びブースターがあれば簡単にショートカットできちゃうんですけどね。ここもショートカットなんですよ。ただブレーキに食いつぶされやすいので、良きタイミングを見るべきです。うまく進めればタイム短縮できちゃいますので、なんとかショートカットしましょうね。空が緑色ですね。地球で緑色の空なんて何か起きない限り見ることがほとんどないでしょうかね。それとも雷鳴が起きているからか。ここもショートカットできます。ジャンプすればいいだけなので難易度は低めです。かっ飛ばせー相棒。リック、ノームが相棒と言っていますが、おそらくリトル、ノームのことでしょう。今回は別々のドライバー扱いになっちゃったので、ほとんどが単独行動です。オリジナルだと一人ドライバー扱いでしたが、でも BDA 版は二人別々だったので、その影響もあるのでしょう。スパイロだってそう。ここも仕掛けは引っかかりませんよ。自分で引っかかるなんてみっともないことはしたくありませんからね。何度見ても汚染されてそうな空、空気も悪いだけでしょう。そして安定感のあるショートカットです。はい、終わりですね。ではここまでです。続きは URL からお願いします。